まあ、捕まえたところで言うことは聞かないだろうけど、これでかいよ。そんなテラスタルしたらそれ以外の属性消えると思わんやん、ゴーストとかが。おい、筆頭戦力2人が一気にくたばったわ。まあこのヤトウモリもなんかさ、なんかもうほげたみたいでいいやこいつが。うん、言うこと聞かねえわ。まずいねこの状況。ヤモさん言うこと聞かない、シシザル言うこと聞かない、ガノトロス言うこと聞かない。待って、これブロブーだとワッカとマヨマロしか言うこと聞かない。これジム3つ目潰さないとさ、まずいねこれ。ここのジム何、ノーマル、ノーマルで行くか。じゃあ分かった、このワッカとマユマロとブロブーダを使い物にするわ。それ以外はマジで使い物にならないから。トレーナースルーしてきたから潰していくわ。あ、ふくよかなお姉さん。おっと、雨に濡れてパツパツなお山がテラテラと照らされている。よし、さすが打つ。待ってくれって言って。お前、おい、ちょっと待って、ほんまに待って、ほんまに待ってくれ、頼むわ。ワッカでいけるか、ワッカでじゃれつけ、これしかない。外すなよ。だ、なにバス君、大丈夫か。もう当てろ当てろ。意味わかんねえこいつマジで、本当に一発で殺すよ。終わったわ、もうワッカも終わった。おい、なんでこんな目に遭うんだよ。もうよっしゃ、初期面がほぼいってますね。だ、この格闘のホンダ連れてっか。ホンダをレベルアップさせよう。じゃないとちょっとまずい。本当にまずい。え、なに？こいつ、あれ、岩タイプのやつになれ。の、強いー。お前の勝ち早いだろ。よっしゃ。これさ、なんかやばいとか足踏み入れてない？これ。なにこいつ、やばいのがいるよ。なにこのエルデンリングでケイリットに始めてきたの、この感覚。ミングマがいる、あれに近寄ってはいけない、あれに近寄って、あ、なんだお前、あ、雪はみか、お前なら大丈夫だろ、軒並み強えんだよお前ら。なんだこいつら、火の鳥みてえなやつが出てきた。一旦この山を越えるわ。このカラカラって音が絶対話しかけない。終わる。あ、いよいよ雪山に到達です。到達したけど何もできねえや。この上に何があるんですか。ナッペ山ジム、最強のジムリーダーがいるところか。おお、うわ、クレベースや、イカチエーシデリバード。わー、見て星空だ、星空見たい気分ではあるけど、今ちゃんと地面見ながら行かな俺死ぬんですよね。ここで勝負するんか。いや、着きましたね。いや、着きましたけど、ちょっと覗いてみるかな。最強のジム。え、なに、もしかしてね、もうもしもし、私今どこジム、意外と近め、ちょっと顔見に行こうかな。え、なんで来なくていいって。俺、やつやらないよ、ここ。ほんとに。お、見に来ただけやから。あ、いたいた。さっきもう二つ目なんだ。バッチリ感じ。じゃ、選んでないです。選んでない。やめてね、もう。さっきなら大丈夫と思うけど。ジムの前練習。いや、私と一回勝負しようか。無理無理無理。ごめん、ほんまに無理。ほんまにごめんな。後にしよう。いや、それじゃ決まり。ちょっと、こいつ、なんなんだよ。お、無理やって、マジで、おい。選択肢意味ないやん。俺も俺でついていくなって。さっきの顔見たらわかる。ますます強くなってるね。めちゃめちゃ弱体化の一途を辿ってるよ。もうちょっと強気なメンバーで行こっかな、もう。ほんまに勘弁してくれ。ほんまに勘弁してくれ。カッキー、逃げろ。後ろ向いてる間に逃げろ。逃げろって。おー、こいつマジで通り魔みたいなやつやな。寒くないんかい、おいでお前。バチバチ雪山やぞ。言わんこ、岩タイプな。まあ、岩タイプやったら張り手はまでなんとでもなるが。問題はレベルよ。ジムの横練習、張り切っていっちゃおう。21、あ、全然よかった。まあそうかそうか、そうで、お前格闘技1個も覚えてねえな、お前な、な、意味ねえな、お前な、これだったらな。まあ畑落としていっか。まあ十分か。ファモ、ファモは電気タイプが、電気タイプならガノトロスでいきたいところであったから、こいつは一つちゃう言うこと聞かないからミラボリアスでいいや。もっと強気で来てくれてもよかったんですけどね。いやー、ほんま一安心や。立て続けに仲間を失ってったら俺はもうやろうて、やろうてって何？だって、張り手はまあ、ホンダのレベルをマジで上げないといけないから、ホンダメインで行こう。勝ったつもりはまだ早い。この子で逆転させてもらうよ。あ、ニャオハの進化か。え、もう普通に立ってるやん、お前。
タッキーもオーブ持ってるから今回は部屋に照らすざる。いいよ、自由に使ってこいよ。でもかっこいいな、ニャオハの進化。可愛さとかっこよさがいい感じに混合してるわ。マジカルリーフ、そんなには食らわないよね。うん、よかったよかった。雪山から叩き落とせもこいつを。あら、お硬いこと。いや、根も怖いね。あ、どんどん実っていく。マジでしそうだよな。いやー、実りがあった。いい勝負だったね。本当は今すぐもう帰りたい。けど私チャンピオンだから相手を思いやって我慢するよ。またバッチ集まってきてジムで会ったら勝負しよう。パッキー、パッキーがもっと、もっと、もっと強くなってさ、いっぱいいっぱい勝負できたら嬉しいね。付き合ってくれてありがとう。自分です、頑張ってね。怖いよ、でも。ちょっとさ、さすがに格闘の技を覚えさせようぜ。こいつあれだわ、幕の下自体バカだったんだろうな、こいつ。格闘一切覚えずに進化したってことは。桁繰り覚えるか。あー、桁繰りだったらいいね。え？あー、もう俺には手を負えない化け物になっちゃったよ。え？ここあれじゃん。主んとこじゃない。でもさ、これなんか波乗り覚えてないとさ、結局無理なんじゃない？っていう説あるわ。あ！こいつあれやん。丸飲み野郎やん。おい、キモ。強い。ダメだ。殺されるよ。ピッピ人形、ピッピ人形。持ってたー。あべ。その人形で遊んでろよ、お前。で、またここやっべえとこに来ちまったな、おめえな。ハイパーボールが落ちてる時点でやべえんだわ。ダッシュダッシュダッシュ。怖っ。レベル50がバッコしやがるわ。やめってー。勝てるわけねえだろ、バカ野郎。あ、ちょ、アイテム取らせろや。ちょ、アイテム取らせて。おい、後ろ下がんねん、これ、エンカウントした主人公は。で、レベル52のまんまお前育ってんだよ、ガムガメ。オッケーゲッドゥー。何拾ったかわかんなかったよ。ちょっと、何これ。何このブレイブメンロード。こんなの学生が行っていい場所やねえ。雷覚えたら、ぎゃあ！お！おお、すげえ、よう帰れるな。いや、もっと奥から帰ってきてみろ、お前。あ、帰ってくるね。いや、もうちょっと奥行こうか。こういう高地トレーニング大事やからね。やっぱお前力士やからさ、体幹鍛えなあかんの。お、ナイスナイスナイス！お、すげえ、OB！ お、もうすごいよ。じゃあ真ん中ぐらいでお前放置するわ。帰ってこいよ、ちゃんと。お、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 あ、あ、あ、お、すげえ！お前やるじゃん。あ、じゃあさ、この橋丸ごと一本渡れるか。ああ、おこげ林道。普通にケッキングがやるわ。おい、な、おどこに向かってんだ、俺な。なんでだよ。ワンチャン勝てそう。ソーラービーム溜めてる間に捕まえちゃうよ。ほれ。一生溜めとけ、お前はボールの中で。ビームを放つことなきまま、お前はボールの中で生涯を終えるんや。ボールから出した瞬間、ソーラービームビャーって出すんやろな、こいつな。一生出さないからな、もう危ねえから。あれ？ペッパーのペットいるやん、ほら。おい、ペッパーの犬。おい、お前無事やぞ。よかったな。なんか元気そうやわ、お前の犬。うん。はぁ、よかったよかった。それが知れただけでも、ここに来た意味やったな。え？え？何これ？黒くてまがまがしい杭が埋まっている。食いを抜きますか？え、抜かない。え、な、伝説出てくる？まあ、一応ピッピ人形があるから、行ってみるか。抜くよ。抜くよ。はい。はい、抜いちゃった。ボロボロと崩れて消えていった。え？うわ、恐ろしいことしたで、俺。封印一つ添えてもだわ。あ、なんかやべえことになったら警察すればいい話だもんね。あっち行ってみようぜ！あったー！あれ、悪タイプなんや。これ、ペパーのマスティフなんやろ。マスティフの進化なんやろ。じゃあ、俺も連れてくわ。当てつけのように元気になったマスティフ連れてくわ、こいつに。あいつの持ってるやつはマスティフやから。めっちゃ追いかけてる！めっちゃ追いかけてる！ははは！壁際の横で殺す。そら、こんな横綱が迫ってきたら怖いよな。あの、関係ないんですよね。あ、ピカチュウ寝てる！おはよう。まあ、お前見逃してるわ。可愛いからな。モザンビーク行ってみようぜ。あんたが掃除の対象か。殺し屋か。怖いね、カズヤ。マルノーム。何タイプだっけ。毒か。いるんだ、わざわざ出ないっす。ガブガブしてたら終わりました。汚れちまったぜ。
仕事しな。なんかそんな言うてんとな。あ、お前ロックマンやん、ファルボ。え、めっちゃ打たれるわお前。痛いんだけど。普通に痛いんですけど。ゴーストダイブお前。じゃあノーマルのシジザルさんお願いします。もう言うこと聞かなくていいんで、そこにいるだけでいいんだ。あんた、あん、あいつらナイトヘッドをいなしてください。はっはっ、脇腹痛そう。はい、聞かないと。オッケー。戦いになると火力が上がり、摂取鮮度に達する。油分の生きのみを好む。怖っ。じゃあこいつ連れて行こうぜ。よっしゃ、ほんでお参るか。その前にネモが来る可能性もあるけど、まあ行ってみようか。ジムリーダー誰だっけ。そんな印象すんこの人だけ唯一さ、顔写真が後ろ向いてるからさ、得体が知れんよね。ヤクサジャンプリジム。当ジムリーダー青木と勝負するにはジムテストをクリアする必要があります。さあ今回のテストは、秘密のメニューを注文せよ。合格条件はチャンプルタウンで大人気のお店宝食堂にて秘密のメニューを注文することです。もうラーメン食ったばっかで腹たぶたぶやで。今この街にはあなた以外3人のジムテスト挑戦者がいます。参加者は秘密のメニューについてそれぞれ違ったヒントをしています。挑戦者同士で潰し合って勝った方が負けた方のヒントを教えてもらってください。集めたヒントをもとに宝食堂社員さんに普通メニュー注文してください。注文できた1名のみがジムテスト合格者となります。カッキーさんの人は常連さんの食べ方。もう全部さ、全部注文したらよくない。金ならあるんだからよ。あ、あんた常連。あー、取れないかよお前。チケ。わ、リングマン怖いよ。けどお主ノーマルと見たならば終わり。ケタグリ。おら、コンクリの上でケタグリされたらたまらんやろ。土壌の最強朝倉本田なんで。階段に囲まれた暗闇。階段に囲まれた暗闇。ここ、これ、あ、いけそう。これ奥にうっすらと文字書いてある。大文字、大文字、大文字焼き。え、それ京都やね。大文字焼き京都。じゃあ京都の料理ってことですか。宝食堂でここ、でそれ京都にちなんだ料理だと俺は思ってます。大文字ってことなんで。はい、あ、参りましたよ。え、焼きおにぎり、焼き魚、ステーキ、オムレツ、目玉焼き。待て、あの大文字が俺は意味を成してると思うよね。大文字ってことは焼く系やん。全部焼く系やな。やっぱオムレツ、いやどうしようか、ステーキかな。オムレツやわ。うん、何人前。え、何人前。2人前。火加減、大文字これや。付け合わせ粉チーズ。オーダー入ります。はい、正解です。ハンター試験や。違うみたいっすね。腹タップダウンなるぞ、このままやったら。むしゃむしゃ、もぐもぐ。常連さん、自分はこの店よく来ています。はい、レモンを絞るとさっぱりしてうまいですよ。レモン、あ、焼き魚かってことは、焼き魚かな。秘密のメニュー教えて。ちょっとわかんないよ。おめえじゃねえよ、おめえ食材だろ。うーん、やっぱじゃあヒントを得るしかねえが、潰し合って。キリンコ喋るよ、聞かせて。喋るよ喋るよ。お前はすごい。あいだろ、ほな朝飯前さ、朝飯前、朝飯前。かわいい。え、え、2人前2人前、マジで。え、じゃあもう俺答えほとんど絞れたようなもんじゃない。もう言っちゃっていいっすか、自分ね。ついでにお前からもらうわヒント。焼き魚、焼き加減、大文字で2人前で、付け合わせが何なんかどうかやな。アイス屋台の仲間外れ。いや、これクレープやな。関東からのクレープなんや。へえ。あ、アイスや。これは、これもアイスや。え、じゃあ仲間外れはお前じゃない。え、なんか関係あるけど、これ食ったらなんか教えてくれるんか。いや、今イチゴホイップ食べるわ。まあ、ラーメン食ったばっかでデザートを欲してたんでね、ちょうどよかったわ。アイスの仲間外れ屋さん、教えてくれないの。じゃあ違うのかしら。まあ大体絞り込めてるんで、ここでもういっちゃいましょうか。まず焼き魚ね、2人前。火加減は大文字。付け合わせはわからないけど、レモンやね。うん、確定やろこれで。え、これしか言わんってことはレモンが正解で焼き魚ではないのかな。でもレモンって言ったら焼き魚しかなくない。あ、レモンが乗ってるよ、これやん。あー、なるほど、そういうことね。仲間外れのアイス屋さんの隣にある店に正解の品が出てるよってことなんか。え、でもさ、普通に屋台に売ってるけど、普通に屋台に売ってるもんわざわざこう来て頼む。まあいいや。まず100時間かかった。焼きおにぎり2人前、レモンジ、レモン。はいはい、なんか特殊な品入ったよ。焼きおにぎり2人前、強火、大文字、レモンゼ。はいよー、はい、来たね。正解引いたみたいですね。
ええ、何？お客さんどこ行った？タッキーさんにはジムリーダーと勝負する資格が与えられます。やっとぜ。非凡サラリーマン、ジムリーダー青木に挑みますか。ジムリーダーの時点で非凡サラリーマンではなくない？それではバトルコードでお分かりください。青木さん出番だよ。え、ジムリーダーいいの？あんたかい。うわ、いや、非凡のサラリーマンって感じ。あ、どうも、自分がチャンプルジム配属ジムリーダー青木です。ジムです、お疲れ様でした。やつれとおりね。この店焼きおにぎり以外もうまいです。あ、そうですか。雑談ばかりしてると上司に怒られますので、勝負を始めましょう。ジムリーダー一本じゃ食っていけない世界なんや。おい、そうやね。ガラル来る？アイドルなれんで、お前。お世話になります、青木です。何卒よろしくお願いします。あ、始まろう。あー、なんか渋みがあるジムリーダーですね、これは。これで根っこあら、かわいい。食後の腹ごなしも兼ねてほどほどに行きますよ。本気で今度は大丈夫か。桁繰りで全部終わるぞ。お前、ポケモン3匹なんだって。眠ってしまいますわよ。いやー、耐えるね。いやー、寝ちゃうよな。まあ、一旦鋼のブログーダに変えて、とりあえずあくびを解除するわ。ホンダが寝ちゃったら正味求むことないからな。引きません。うん、今一つで。これは何だろう、ブログーダの体力が低いのかしら。アイアンヘッド、何言ってえな。おっしゃ、ノココッチってなんじゃと思うけど、まあノーマルだったらホンダで一緒。うん、ケタグリケタグリ。お前にはもうケタグリしかしせん、俺は。あ、ノコッチか。一旦ビルドアップ挟む？挟んどくか。あ、よいしょ。てか、観客が全員、我関せずやな、ほんまに。麻痺した。まあいいよ。ちょうどいいハンデですわ。はい。麻痺状態のままテラストレバトル行くのは怖いが、まあ大丈夫だろ。さあ、最後は、ムクホーク。ちょっと。と格闘メタってきてるぞこいつ。いやー、でもテラッサルでノーマルタイプなるってことは格闘タイプなるけど、まあなんか飛行の技使ってくるやろしね。まあでも多分なんか飛行タイプとかって物理なイメージ多いから、ワイルドブレイカーで下げて戦うか。ついでにお守り小判でよ、金倍額もらおうぜ。サラリーマンから金持ってんだろお前。よいしょ。上司に詰められるよりかはまだまだ余裕がありますね。切ないよなんか。なっ、まあまあしょうがない。じゃあテラスタルして、まあワイルドブレイカーで。なかなかやりますね。負けそうですよ。ほら青木さん、シャキッとしなさいよ。はは、腹ペコのお客が待ってるよ。いいとこ見せちょうだい。え、何これ。ああ、別に目立たんジムリーダーやけど、地元の人から人気なんやな。青木さんも学生さんもどっちも頑張れーとのことです。ちょっとはサービスしますかね。エクタシムのかっこいい。ムークホーク、くしくも同じテラスタで。まあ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 、動き下げる。社会人お得意の技出してもよろしいでしょうか。社会人お得意の技、何言い訳。空元気、はははっ。別に俺は得意じゃないよそんな。おお、まあまあまあ、とりあえずワイルドブレイカーで下げていけば特に怖くはないな。よいしょ。卑怯とは言うまい。お前のその空元気いつまでもつかな。うん、痛いね。あと一発与えるか。もう3段階下がってんだよお前の空元気は。意味ないんだよ。うえ、まあまあ痛い痛い痛い。あれ、水差すようだけど普通に回復するわ。でこれなんか見た感じやっぱテラスタル3ターンじゃ終わらないっぽいな。うん、じゃあ俺もノーマ、ああ、しっぽ切りしちゃった、間違えた。高速スピンやと思ったんやって。めちゃめちゃナメプしてるやつって思われるやんこれ。じゃあまあモザンビーク行くかな。お前あんまなんか活躍してないもんな。ごめんなさい、あの高速スピンだと思ってたんで、ダメプしてるわけではないです。ごめんなさい。もう終わらせますね。
あ、余裕。はい、カウンターです。ほらよ。なんか、大物配信者の次は、サラリーマンジムリーダー。これで同じジムリーダーと思えんすね。一杯食わされました。あー、金めっちゃもらったわ。ありがとうな。ははっ。並々ならぬ強さですね。思わず無表情になりました。つこまんよ、俺は。自分の負けなので、じゃあ、バッチを渡すのですが。よければ一緒にどうです？あ、全然ですよ。めっちゃ食うやんって顔。あ、ごちそうさまです。あなたのような元気な子には必要なさそうですが、こちらもどうぞ。いやいやいや、別に俺も社会人なんで、時には必要かもしれませんね。ここの料理は味があってうまいんです。食事のお代はいりませんよ。これでも大人ですので。それでは失礼。あ、でも頑張ってくださいね。あ、お前学校におったっけやん。チャンピオンやったっけ。先ほどジムリーダーに処理されていましたよね。確かお名前はカッキーさん。あなたのチャンピオンを目指していらっしゃるんですか。別に学校の先生がいるからな、三本先生とか。で、目指してないです。いいえ。なんとそうなのですか。はぐいまれの若き才能、その実力はあまりに惜しい。失礼、申し遅れました。遅いね。私は、おもだか、ポケモンジムを運営しているポケモンリーグの委員長です。めちゃめちゃ自由っすよ、今回のジム。いいっすか。あなたがジムバッジを集めるならその先でお会いできるでしょう。それではごきげんよう。あなたがラスボスですか。なんか怖いな。何使ってくるか得体が知れんで。